今日買った本素敵だな、憧れちゃうシチュエーションばっかりだったよ。全部ドキドキする内容だったもの。壁についた手、近づく顔ってどんな感じなのかな。されたことないからわからないけど、とにかく素敵なシチュエーションよね。もう一回読み直そっと。リリー、この前話した堕天使の黙示録を持ってきたわよ。ほんとこういう展開の少女漫画好きよね。大きい声を出してんのよ。驚いたじゃない。驚いたのはこっちよ。ノックくらいして。したわよ。気づかなかっただけでしょ。なんでここにヨシコちゃんがいるわけ。リリーが読みたがってた堕天使の黙示録を持ってきたのよ。それとヨシコじゃなくてヨハネ。っていうか、なんでそんなに焦ってるわけ。別に焦ってなんかないけど。それでなんだっけ、堕天使の黙示録って何それ。だからこの前リリーが読みたがってた本だってば。立ちっぱなしじゃ話しにくいわね。私もベッドに座っていい。何この湧き出てきた本。なんでもないわ。そうだヨシコちゃん、美味しい紅茶があるから入れてあげる。下に行こっか。声が上ずってるわよ。怪しい、怪しすぎる。あとヨハネだから。なんにも怪しいところなんてないわよ。だからね、いい子だからリビングでお茶しようね。ね、やっぱり怪しいわ。何か隠してるわね。もしかして今落ちてきた本、リリーの魔術書。その本見せな